YouTube チャンネルをご覧の皆様、高木三四郎です。本日はですね、5月13日に、ここ新宿高島屋でですね、 DDT の高島屋の史上初の、入場無料の、高島屋さんでプロレスを行いますので、その下見にやってまいりました。こちらですね、ここで史上初高島屋 DDT の無料プロレスを行います。本日はですね、この5月13日の翌日が、そう、5月14日、母の日です。母の日、皆さん何かしますか？私はちゃんとしてますよ。というわけで、私も今から母親と、そして嫁に、ここ高島屋さんでですね、母の日のプレゼントということで、お花を買いに来ました。それでは行ってみましょう。どうぞ。吉本メンズバーゲンフェスティバル、私もね、ちょっとね、ゴルフとかスポーツとかね、いろいろとちょっと頑張りたいなと思いました。ちょっとメンズファッションウィークはちょっとね、ぜひとも行きたいところですね。さあ、普段新宿高島屋さんはいらっしゃるんですか？行きますよ。やっぱあの買い物をピッピッ、これも高島さんで購入したございます。それ以外はなんか今まで百貨店で買った高いものとか思い出に残ってるものがありますか？いや、結構いっぱいあります。例えば言える範囲、時計。あ、時計はお好きですもん。はい、時計、まあ、値段はちょっと言えないんですけど、はい、まあ、ちょっと時計はね、あのブランドのあのブランドの時計、ハイブランドハイブランドこれ知ってました。はい、はい、じゃ あちょうどね、お花さんもありますし、行きましょう。ょ、はい、母の日です。皆さん、母の日何かやってますか？ちゃんとケアしなくちゃいけませんよ、ね、お母さん、そして奥様にちゃんと感謝を込めて贈り物をする、それが母の日です。5月14日、ね、13日のこの高島屋さんでのイベント、 DDT 高島屋の、ね、コラボイベントでもやってますから、ね、前日ですけど間に合います。大丈夫です。いらっしゃいませ。こんにちは。こんにちは。本日何かお探しでしょうか？そうですね、やっぱり、はい、まあ、うちの母も高齢なので、はいはい、まあ、その高齢の母でも喜んでいただけるようなものがいいかなというのがありまして、はい、もう一つは、まあ、嫁なんですけども、はい、これもまた嫁が喜んでいただけそうな、はい、そうです。ちょっと相当、はい、ざっくりとしますけど、はい、そうです、はい、はい、選んでいただければなと思ってます、はい、はい、でしたら、はい、まあ、一つ、形として、はい、お見本として今五島フローリストで販売している製品がございますので、はい、そちらを一旦見ていただいてもよろしいですか？はい、わかりました。失礼いたします。一応こちらが、はい、今年の販売として、はい、五島フローリスト新宿高島屋店で、販売させていただいている、商品になりまして。おー、すごいですね。いいですね、はい、はい、こちら一応、まあ、日によって仕入れているものが異なりますので、はい、その時によって売り切れの商品だったり、はい、ちょっとお花が変わったり、させていただくんですけども、はい、一つのイメージとしてこちら、はい、そのお母様だったり奥様に近いイメージがございましたら、はい、そちらを、イメージして、お作りすることも可能ですし、実際にあるお花を見て、奥様やお母様に近いものを一緒に選んで、そこから、お任せで作らせていただくっていうことも可能でございます。はい、今それぞれにこうテーマみたいなありますよね。そうですね。ラブ、ディアーマン、はい、ハピネス、そうですね、スイート、はい、シフォン、そうでございますね、はい、これはやっぱそれぞれなんかこう言葉が、まあ、テーマで選んでいただく、もちろんそうですし、あとはやっぱりイメージっていうもの、まあ、やっぱりうちの母はやっぱりまあちょっと高齢というのもあるので、はいはいはい、まあ、やっぱりこうディアーマムみたいな、はい、そうですね、そうですね、優しい感じの、優しい感じのあったそうですね、いいと思いますね、はい、まあ、うちの奥様はですね、はい、まあ、やっぱり日頃ちょっとやっぱりいろいろと、あ、そうです、あの子育てとか、はい、結構そのいろいろとね、はい、中のことをやってもらっていて、はい、私はあんまり中のことちょっとできてなくて、はいはいはい、その感謝そうです、ね、とそのやっぱりこう気持ちをこう込めたものにしていただきたいんですけど、そうですね、はい、でしたら、そうですね、
もちろんカーネーションも、母の日定番としておすすめなんですけども、まあ、今回後藤フローリスと新宿高島屋店ともに、まあ、高島屋後藤フローリスどちらもロゴがこうバラでいただいてるんですよね、はいはいはい、なんでこう特に奥様なんかにはバラなんかを入れたギフトがすごいおすすめだと思います、ね、はい、かもしれないです ね、 そうですね、確かに、はい、日頃の感謝を伝えるのにもすごい母の日っていう機会はすごいぴったりだと思うので、そうですね、渡していただくのがいいかなと思います。そうそう、なかなかねこう感謝をね伝えることがこうちょっとこうできなくてですね、いろいろ家庭でも今大変なことになってるんですはい、でもそういったのをこうちょっと緩和させるような何かがこうあるといいかなと思います。そうですね、はい、そしたら店内で一緒にお花を選びさせていただいて、はい、わかりました、作らさせていただきます、お願いいたします、はい、店内で一応ですね、こちらが、おすすめのカーネーション、あ、カーネーションですね、そうですね、と、まあ、お母様だったりするんだったらこういう優しい風味、あれでもいいですね、確かに、で、奥様だったらこういうちょっと感じのちょっとそうそう、そうですね、の色味であったりするんですけど、いいですね、でそちらにですね、はい、先ほどお勧めさせていただいたバラなんですけども、はい、すごい、そうなんですよ、大きくていいですね、はい、そうです、はい、なんで、お母様にはこちらの優しいやっぱりこういうのバラ、はい、で奥様にはシンクの赤のかっこいいバラを使わせていただく感じがいいかなと思います、はい、確かに喜ぶと思います、シンクの、はい、感謝の気持ちをね、そうです、なのでこちら、はい、取らせて使わせていただこうかなと思います、はい、ありがとうございます、はい、なんかそう喜ぶと思います、そうです、かっこいい感じで、かっこいい感じで、はい、はい、でこちらに、はい、まあ、母の日の定番のカーネーションなんかを合わせたりしながらこう感謝の気持ちが伝わるように作らせていただきますので、はい、すみません、どうでしょうか、お待たせいたしました、はい、こちらお母様用のお花、あ、これいいですね、はい、すごい、白とピンクを使って、はい、お母様の優しい感じを雰囲気で出させていただきました、確かにこれはなんか優しい感じしますもんね、そうですね、確かにこうバラもたくさん使っているので、はい、すごい豪華で華やかで雰囲気もあって、はい、とてもいい雰囲気だと思います、いや、ありがとうございます、はい、うちの母も喜びます、はい、はい、で次が奥様の方の、はい、次に奥様のこちらの花束です、これはまたこれですごいです ね、 ですね、豪華と言いますか、はい、はあ、艶やかですね、そうですね、先ほどのイメージとはちょっと違って、ちょっとまたあの活動的なね、そうですよ、なんて言うんですかね、やっぱりこう育児とか、ね、家庭内のこととか、もうバリバリとこういろんなことにこうちょっとチャレンジしてるような、はい、そうです、ね、そういうちょっとイメージありますね、そうです、はい、お力強くて、はいはい、奥様にぴったりな赤だと思います、わ、これ以上ね力強くなってほしい、いろいろ困るんですまあでもこれはこれですごく、はい、うちの家内も喜ぶと思います、そうですね、はい、ではこちらで2つラッピングさせていただきますので、はい、もう少々お待ちください、はい、ありがとうございます、どうもありがとうございます。はい。でこちらが奥様の花束。あ、すいません。気をつけてお待ちください。はい。すいません、どうもありがとうございました。ありがとうございました。ありがとうございます。はい。というわけで、花にですね、詳しくない私でもこんなに親切丁寧にこんな素晴らしいお花を作っていただきました。さあ、5月14日母の日はですね、ぜひとも。高島屋さんで母の日のプレゼントを購入していただいてはいかがでしょうか。その前の日
DDT と高島屋の初コラボドラマチックドリーム高島屋ボリューム1やりますので、そちらでもお買い求めください。よろしくお願いします。